おおってやると、パーツクリーナーの圧力で、おっと、ベアリングのグリスが飛ぶよと。このガジェット使ってベアリングのグリスアップができるんですよね。おお、あ、これ楽しいぞ。本日ご紹介する商品はこちら、ベアリングリフレッシュセット。喉が痛いわ。なんかこのね、この紹介はちょっと長く続けれなさそうですね。おう、あれ、ちょっとね、理解しますね。構造を理解しますわ。これをこうぶち込むで、ここにグリスを入れる。なんとなくですね、理解できたんでお話しさせていただこうかなと思います。まずですね、この赤色のインサートみたいなやつが入ってるんで、ベアリングソケットみたいなやつが入ってるんで、ベアリングここにつけるんです。で、これ、ベアリング新品なんですよ。全然回んないですね。で、この新品のベアリングつけて、この受けみたいなやつに、乗せます。で、ガジェットって書いてあるんですよ。これに、こうパチってして、この上から、で、逆さ吹きできるようなパーツクリーナーをですね、こう、おう、ってやると、パーツクリーナーの圧力で、おっと、ベアリングのグリスが飛ぶよと。おー、すごいすごい。めっちゃ丸いようになった。これね、なんか、経済的かなと思った。パーツクリーナーが経済的に使えるかなと思う。シャカシャカくんみたいなやつにめちゃめちゃぶち込んで、まあ、ベアリング洗うっていう手もあるんだけど、まあ、一つ一つやらなきゃいけないめんどくさ、煩わしさあるけど、まあ、これはこれでね、理にかなった構造してるなっていう。で、要はね、僕、シャカシャカくんこうやって使うと、まあ、汚れてくるじゃないですか。でも、まあ、お構いなくベアリングぶっ込んで洗うんですけど、ゴミが中に滞留してる、その汚いパーツクリーナーの中に滞留してる中に、ベアリングとか入れて、そのゴミがまた中に入る可能性も、なきにしもあらずですよね。そういうリスクは、まあ、圧倒的に減るかなと思う。あと一つ一つやってるもんで、なんかこう作業してる感があって、面白いですよね。こう、バチッとはめて、ポコッとして、ちゃってね。あとね、構造物がすごい。これスペアパーツ売ってんのかな？あ、スペアパーツ売ってんだ。オーリングのね、スペア部品もね、売ってるんですね。パーツクリーナーでやっちゃうんで、まあオーリングちょっと消耗するかなと思うんだけど、オーリングセットは売っとるよと。そうなんだ。今までの工程がですね、ベアリング洗浄の工程です。ガジェットを使ったベアリング洗浄なんですけど、これはね、人によってはまあシャカシャカくんでやるよとか、まあシャカシャカくんも使わん。もうバーって拭いて終わりって人もお見えになるかなと思うんですが、次の工程はね、すごいですよ。簡単グリスアップできるんですよ。このガジェット使ってベアリングのグリスアップができるんですよね。ベアリングのね、このホビーとかで使う小型のベアリングのグリスアップってもうクソめんどくさくて、例えば僕のパターンやとベアリングのシールドを取って、ヘラみたいなやつにグリスつけて、こう目標をセンターに入れてスイッチみたいな、めちゃくちゃ細かいことやってたんですよ。こうやってノイローゼになってきそうになるんですけど、でも僕ね、そういうことやってるの好きだからいいし、オイル刺すって方もお見えになると思うんですよね。軽く動いてほしいんで。でも、アソシ君のね、こういう、なんていうのかな、ベアリングを過労死させ気味の、オフロードラジコンとかですね、そういうのは、なんかグリス刺さってた方が、なんか免疫力高いなって思って、ベアリングにグリス刺してたんですが、このキット使うとね、なんかグリスが簡単に治癒できる。
で、グリス自体はですね、結局ベアリング1個に対してやるその工程としては一緒だと思うんですよ。うん、あの一つ一つめくってやるのも一緒だし、このガジェットもやってやるのも一緒なんですよね。洗浄はまあね、シャカシャカ君みたいにがっつりやるっていう方もみんなあると思うんですけど、注油自体の工程はもう飛ばせないと思うんで、グリスアップに関して大量には。だってこれを使って簡単に注油できたらマジですごい。多分ですね、ここにこうして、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 で、ここに僕はね、モリブデングリス入れますからね。ここに半分ぐらい入れていいって言うか、こうやってモリブデングリス、これタミヤのね、モリブデングリスね、余ってくるんでね、ちょうどよかったなと思って、こんな感じにして、これでちょっと押すんだよ。ちょっと押すってどれぐらい押すんやろな。これ、で、ああ、中グリスが入ったよと。あのね、かなりの量が入るね、これ。はあはあはあ。これはすごいけど、ちょっと予想以上にグリスが入った。でも、ま、あ、でもこれぐらいの量だわ。量的に言えば。こうして、こうして、こうして、こう。入った。あ、すげえな、これ。グリスなくなりました。グリス入れます。よいしょ。これで、キュッと。すると、あ、グリス入っとるわ。すごいね。こうして、こうして、こうして。入った、入った、入った。あ、これ楽しいぞ。僕ね、タミヤのね、このモリブデングリス、結構余ってんだよな、これ。グリスアップ楽しいぞ、これ。グリス、よし、刺した。入った。グリス入った。今ですね、一通りベアリングにグリスを刺したんですけど、従来のね、僕のやり方よりは圧倒的に早くて、確実な量がベアリングにグリス入れれたな。で、シールドベアリングにもね、めちゃめちゃグリス入ったっすわ。これはね、すごい。本当にすごい。で、その入る量は、このキャップの中にね、このキャップの中に入れるグリス量で調整できるんで、多分慣れてきたら、そんな激しくいろんなところにこぼさずにね、グリス入れれるようになるんじゃないかなと思います。で、僕はこのタミヤのね、モリブデングリスってやつを使ったんですけど、それ以外にも、まあグリスいっぱいあるんで、なんかいろいろね、試して、面白くね、こう、ベアリングはこれだな、あれだなっていうような会話ができるかなと思いますね。これはね、ありだな。いい感じ、マジで。ベアリングの中にグリス刺すの、ほんと大変だったんですね。苦行とまではいかんけど。で、釣りとかでもいいかなと思う。その、チヌ釣りとかのさ、繊細な、この、むちゃくちゃベアリングスルスルに作らなきゃいけないリールとかのやつもダメかなと思うんだけど、あの、高負荷なね、リールとか、には、もってこいかなと。